お待たせいたしました。こちらは広島の竜王公園になります。見てください、絶景ポイントですね。朝9時から日没までしか入れないので限られた時間帯ですけど、今日はこんな感じでパシャパシャ撮っていくんで固定カメラで置いておきます。さっき雨降ってですね、今晴れたんですけど車一回全部拭きましたやっぱりね、綺麗に撮りたいんで。それでは参ります。シャッターはですね、絞り有線ニコン A ですねにして、縁だけ変えていこうかなと思ってます。今日曇ってるんで ISO は320ぐらいでいいと思います。風景と真横に構図で撮ってみようと思います。今度はこの70-200の 2.8 同士7ニッパで圧縮効果を使って向こうのビルと車を、これめっちゃ近くにあるやんっていう風に撮ってみたいと思います。最後までご覧いただきありがとうございます。オープニングに DJI オズモモバイル手ブレ補正できる携帯用のジンバルで撮影したムービーを挿入させていただき、中盤に広角写真、終盤に望遠写真を掲載いたしました。今回はあいにくの天気でしたので日差しもなく比較的撮りやすい明るさでしたが、晴天などでは ND フィルターをつけるとより撮影しやすいと思います。夕焼けや夜景もとっても素晴らしいスポットです。もし広島市に来られることがありましたら竜王公園に行かれてみてはいかがでしょうか。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。